볼까요?
あ、いいや、叩き場所いいのかなと思って。でもだんだん押されてくるね、これね。そうだよね。そうやな。サクッとやるみたいな。サクッとやる。サクッとやろう。今日はファンファンしてないから。そうだね。じゃあ煽らない。